おいおい、これはハゲサビの方のカバンだろ。こいつ性格悪いな。今日ものびたちは映画撮影で高血だ。出来すぎ、君はいかんのか。こいつも性格悪いな。山崎パンから泣いてをもらい茹でる。確かに大手だもんな。ちょっと待ってなさい。今案を出すから。絶対ふざけてるだろこいつ。僕の布団、焼き鮭かい？もうそうにしか見えねえ。邪魔おじさん。主役の座、狙いに来てるな。ラピュタの地下にいるやつ。こんなに身近なとこにいたんだな。おい、今の見たか？いや、ちゃんと撮ってよ。俺を何度もいじめてきた悪魔が、実は努力という天使だった。何この神展開。